コーツテです。日本画家です。美人画を描いています。形は普通のチャイナドレスで、模様だとこういう本とか参考したりしますね。でもそっくりで描くじゃなくて、大体の形をそういう花柄の本とかこれもあるし、で結構いっぱいあります。伝統的なチャイナドレスじゃなくて、なんかいろんな国の模様とか雰囲気も入れたいなと思って。そういうミックスするのって、はい、結構昔からずっとやってるんですか？はい、そうですね。いつも服の花柄を描くときもこんな感じでやってます。一般に売っているチャイナドレスとかもあるんですけど、好きな模様がなくて、実物だとそれでほとんど自分で組み合わせてやってます。私下絵はあんまり細かく描かないんで、その模様のとかも全部こういう裏で鉛筆の線を引いて直接描くんで、ほとんどモデルさんのポーズだけ撮って、人物の肌とか髪の毛を描き終わってからその模様を考えるのが多いです。それで最終的にどういう感じになるも自分も予想できなくて、描きながらちょっと変化するんで、そういうちっちゃいもう服のところにこれを入れたりして、でこのまま上に鉛筆でなぞってで描いて、でまた上に絵の具をのせたりしますので、それでこういうなんていうかな、ちっちゃい資料を結構集めてて、なんかネットで探したりするとかで入れて、それがもう一回書いたりするとかで、パソコンで作ったりするとかもあるんで、はい、で全然なんか展覧会のチラシとかも参考になれます。最近こういうのをやってて、例えばこういうどっちがいいとか入れて当てたりしてて。絹のつける感じをそんな風に使ってる人初めて見ました。あ、そうなんですか。面白いですね。なんかみんなこんな感じかな。なんか昔最初絹描く時もずっとこういう感じで考えてて、だからあまり最初から背景どんな色とか服どんな色とか最初から決めなくて、描きながら考えてますんで。もともとそういうデザインとかに興味あって勉強とかしてたんですかね？いや全然デザイン、私美術高校だったので、その時普通に手で絵描くのが好きで、大学もなんか芸術美術大学行きたかったんですけど行けなくてそれでデザインに入ったんで、デザインも高校の時勉強したから、大学卒業してから台湾で1年間デザイナーとして働いてたんで、それをやめて日本語の勉強になってで日本に来ました。大学院に入って日本画の勉強をし始めた。日本画を選んだ理由って何かあるんですか？でも本当にたまたま最初浮世絵が好きで入ったんで、
で入ってから浮世絵が版画で知らなかったので、それでじゃあもう描くしかないなと思ってもう入ったので、それで日本画にしたんで、昔もなんていうかな、油絵とかも描いたことあって、で日本画って分かんなかったんですよ。どんな感じとか、じゃあ日本画を勉強しようと思って勉強したら、なんか台湾もあって、でも台湾は日本画って言わなくて交際画って言うんですね。最初修士入った時何も分かんなくて、似側の作り方とか紙の貼り方とかも分かんないんで、全部同級生とか先生教えてもらってて、でだから最初の修士の最初の1年の頃はすごく苦労したんで、なんか難しいなと思って、粉の絵の具とかでなんか描いててよく落ちたりするとか、なぜか分かんなくて、あと最初は紙で描いたんですよ。菰肌和紙とかで、それで描いててなかなか厚塗りになっちゃって、うまく描けなくて、その時もすごく自分に合ってないな向いてないんじゃないかなと思って、で修士2年生の時先生から絹を描いてみたらとか勧めされてて、でその時もなんか初めて松陰のことをして、でじゃあもう一回松陰の作品を模写して描いてみたいなと思って、でそれで絹で自分で、その時の先生とかも絹を教える先生がいなくて、それで全部自分で考えて描いたりしてて、でなんか絹やっぱり布だからかな、すごく染めやすいしぼかしもしやすい。それでなんか何層も薄塗りしたら結構レイヤー感も出てるとか、すごく描きやすいなと思います。コウさんの中で美人画を描いてるって意識はないですか？でもありますけど、すごい現代風の女性とかは、あんまないのかな。顔とか美人で描きたいんですけど、でもやっぱりそういう肌とか髪の毛で表現したいなと思って。なんかちょっとこう古い中国画っぽいなんかイメージが僕持ってたんですけど、勝手に。はい。でも私もそういうの好きですね。携帯はここなんか私こういうのが参考したりします。よく呼吸書いたら呼吸組んで、こういうのもすごく参考して、これめっちゃいいんでめっちゃ良かったこれめっちゃ好きなんで、こういうのすごいいい作品が。それは中国の？はい、中国のものなんで、自分の想像して描くのがやっぱりたくさんのものを見ないと想像できないなと思います。はい。好きな美人画家とかっています？その歴代でも今のいる人でも誰でもいいんですけど。でも松陰好きなんで。やっぱり松陰。はい。それも松陰ですよね、そこに。そう、これも松陰で。これ松陰の模写。やっぱり肌の表現とか髪の毛の表現がすごい好きど、描く技術もすごいんですよ。なんかムラなく絵の具をのせてるとか。これかな。
れあとじゃあ何回か塗って。また後で青とかもう一回かけます。で何回もかけて最後パールをかけるっていう感じです。はい。唇のところを塗って、また髪の毛をちょっと線を引いて、あと周りのちょっとちっちゃい箔を貼ります。友達がなんか着物屋さんだから多分これよく着物になんか使う箔で結構取りづらいんです。その箔を作品に取り入れようと思ったのっていつ頃？いやこれ初めてなんで、最近もらったんで初めて。なんかいつも普通の金箔を貼ったりしますけど、こういうのがちょっと硬い、なんていうかな、使ったことない箔なんでやってみようと思ってて。違いますか、いつもとやっぱりちょっと。なんかやっぱり貼りづらいっていうか硬いので、もう本当にのせるだけで、最初も実験で裏打ちの時落ちるかもしれないなと思ったら裏打ちしたら落ちてなくて、でそれでやってみましたね。どうですか、見栄えというか。でも見た目は。見た目面白いなんで、なんか角度によってなんか色も変わるんで面白いなと思ってて、でこれ金してでこれ銀にしようかなと思ってて。どういう女性を描きたい、その作品の中で。何を表現したいかっていうのをなんかどう考えてるのかなと思って。なんだろう、私結構
もちろん綺麗な女性とか品が上品な感じを描きたくてで表現してるかな。でモデルさんとかも普通に友達台湾の友達とかで顔も多分みんなそれぞれで私ちょっと自分の好みとかも入れて元の友達と似たような感じではなくてちょっといじったりしますかな。トモさんの作品の女性がはいなんか古めかしい感じ、あ昔のなんか宮廷とかに出てきそうな感じの。多分肌の部分そういう感じがしますかな。私結構肌色はすごいリアルじゃなくて私肌色に墨入れないんですよ。墨で陰影を描いたりするとかしなくて肌の部分肌だと黄土とか朱色で陰影をつけたりしますんでだから結構汚れないような感じでやってて油絵みたい感じで結構陰影をつけたりするとかじゃなくてできるだけふわっとした感じにしたくて、はい、それで多分古く感じるなんか昔の美人画もそういう感じかな。ただ美人描くじゃなくて他のちっちゃいものも取り入れたりするとか美人だけ描くとなんかあんまり現実ではないかなと思って実際だと多分周りもそんなに綺麗じゃないものとかもあるしいるとかそれでなんかそういう考えでじゃあ美人画の中にもちょっとちっちゃい骸骨とか妖怪猫とか入れたりしてますんでより現実になるんじゃないかなと思います。一つずつの作業、はい、すごい考えながら進めてるなと思うんですけど、そうそうなんか何を考えて進めてるんですか？どういうところを大事にしてるんですか？なんか絵の具塗らないとそういうどんな感じになるか分かんないんで想像してもやっぱり岩絵の具実際にやらないと分かんないから発色とか乾いたらどんな色なんていうかなどれぐらいの明るさになるとか実際に塗らないといけないからだから最初の計画と同じ感じで進むのがなかなかできなくてだから描きながらちょっとやっぱり濃すぎとか薄すぎとかじゃあ別の色とか別の絵の具を足したりするとかそれで描きながら考えてますんで混ざったりしますんで。